にゃー、おぐりんチャンネル、こんにちは、おぐりゆかです。本日もその日が誕生日の方のヒット曲をワンフレーズ練習してみるというのを撮っていきたいと思います。それでは本日は3月11日ですね。まずはウィキペディアで3月11日を調べてみたいと思います。はい、3月11日ウィキペディア、ウィキペディア内でまずは歌手のキーワードで検索してみます。はい、1950年の3月11日生まれで、ボビー・マクファーリンさん。ほう。1951年の3月11日、チェリッシュの松崎悦子さん、通称はえっちゃんですね。くー、チェリッシュ。わかんない。調べてないからわかんないですけど、もしかしたらいけるのがあるのかな。1955年の3月11日、ニーナ・ハーゲンさん。1957年、山形幸男さん。1957年、シェリル・リンさん。1958年、小田哲郎さん。小田哲郎さん、ちょっと待ってよ。小田哲郎さん、いつまでも変わらぬ愛を。君の笑顔を守りたい。君の瞳にレインボー。朝が来るまで青空絆。いつまの、わかった。いつまのが、あの、いざとなればあるってことですね。おめでとうございます。今日だったんですね。そして、井浦秀和さん、1969年。1972年、ウーアさん。ウーアさん、わかるかな？重ね合う。喜びにニャムニャムニャムニャ。あと1969年に小林十一さん、これあれですね、柳家花緑さんのお兄さんですね、バレエダンサーさん、おめでとうございます。言うてる場合か、ちょっと待って、ウーアさん、なるほど。土屋アナさん、1984年に土屋アナさん、ほーで、篠田麻里子さん、元 AKB 篠田麻里子さん、上から麻里子か、上からマリコはサビの上からマリコしかわかんないな、どうすかな。1988年にピコさん。ほうで、1990年山本恵美子さん。1991年元モーニング娘。のリンリンさん。ちょっと待って、ミュージシャンで検索してみましょうか。ミュージシャン検索だと、サカナクション、1981年の岩寺さんはサカナクションの、ギターの方ですね。なるほど。ティリリ、ティッティッティリ、サカナクションの、あの、宝島あるじゃないですか。新宝島をやったことがあって、私ずっとその宝島っていう風に掲載してたんですけど、宝島じゃないですよ、新宝島ですよってなって、あ、すいませんっつって修正した経緯はありますね。申し訳ありませんでした。その説は恐れ入ります。はい、で、じゃあ、石野ゆうきさん。ジャムナインの石野ゆうきさん。私が曲が分かんないな。で、ミュージシャン検索は以上。シンガーソングライターだと、ボロ、1954年、私、わかる曲ありそうだな、ボロ、なんか、大阪で生まれた女、ちょっと待ってよ。大阪で生まれた女。うわー、ちょっと待って。ボロの、カラオケランキング。ボロ。なんか、ボロ。ちょっと待ってよ。なんかボロの曲知ってた気はするんですけど、ボロ。大阪で生まれた女18、ネグレスコホテル、大阪で生まれた男。とにかく大阪で生まれたんだな。とにかく大阪で生まれたっていうことは分かる。ちょっとユーフレットにボロがあったら、私ボロでも、ユーフレットというのは、毎日ここで利用してる歌詞と
コードとどこを押さえたらいいかっていうのがね、画像でセットで載ってる素敵なサイトなんです。そこで日本で生まれてどっちやねん、ネグレスコホテル、大阪で生まれた男、大阪で生まれた女ということで、登録があります。とにかく大阪で生まれた女、タイトルはめちゃめちゃ聞きなじみがあるんですけど、ちょっとサイトに飛んでみたいと思います。大阪で生まれた女、知ってたらこれにするのもありですね。踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら痩せたなと思ったら泣けてきた。よし、他にちょっと上から見てみて、この人いらっしゃったじゃないっていう方がいらっしゃらなければボロにします。他には3月11日生まれは梅宮達夫さん、1938年に梅宮達夫さん、1943年に春富徳さん、ほいほい、すごい、まあ毎日いろいろな方がね生まれてらっしゃいますよ。ちなみにチェリッシュは何だったのかな、チェリッシュだと夕暮れと、テントウムシのサンバね、あなたと私がニャムニャムニャ、チェリッシュ、なるほど、分かった。ボロの大阪で生まれた女が、あ、やっぱ分かんなかったってなったらチェリッシュもありですね。ほいほい。で、小宮さん、コント赤信号の小宮さんも3月11日だそうです。違う、あと小田哲郎さんのいつまでも変わらぬ愛をもう良かったんだよな、いけそうですよね。今日はすごいなんかすごいなんかめちゃめちゃ、そのちょっと待って、大沢たかおさんいらっしゃるな。大沢たかおさんってでも曲を出してらっしゃったイメージそんなにないですよね。大沢たかおさん、あと忍者、元忍者の高木信秀さん、忍者卑弥呼とか歌ってた、元ジャニーズのあれですね、グループですかね。奥山芳恵さん、奥山芳恵さんってドルフィンさんのお嫁さんになった方、違うか、違う方だな。待ってよ、違う、早坂芳恵さんだ、早坂芳恵さんでした、すみません。あれ、ということは奥山芳恵さんじゃなくて、それは早坂芳恵さんでして、失礼しました、ステルドルフィンさんの奥さん。さあ続きまして、まあでもそんなところ、サカナクションさんがね、私がねちょっとその死んだから島以外が分かってないっていうのもありまして、上からマリコも分かってないというところもありまして、そんなとこかな、そんなとこなのかな。ということで本日は大阪で生まれた女ボロにチャレンジしてみたいと思います。いいよ、原曲キーが簡単弾きのコードですね。 OKOK、 ほい。でコードが C、 Em、 A マイナー、 C、 F、 G、 C、 Em、 A マイナー、 C、 F、 G ということで、踊り疲れたディスコの帰り、踊り疲れたディスコの帰り、ちょっと待ってよ、踊り、ここか、踊り、そうだね、これだね、本当でもこれっぽいですよね。へい、踊り疲れたディスコの帰り、これもこれで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら痩せたなと思ったら泣けてきた。大阪で生まれた女やさかい、大阪の街よ捨てん、大阪で生まれた女やさかい、東京へはよ着いた。
ていかん、知らないところになってきた。ちょっと待って、わかんない。で、踊り、書いた。疲れた、ディスコの帰り。電信柱に染みついた夜。ちょっと待って、これ。ちょっと待って、知ってたり知らなかったりだな。あれ？待って待って、思ってるほど知らなかったかもしれない。これ一回聞いたらなんとかなるレベルなんだろうか。ボロ、大阪で生まれた女。いやー、ちょっと一回聞いてみて。1979年の曲だそうですよ。なるほど、一回聞いてみて、で、ちょっと待てよってなったら、あのチェリッシュにチェンジもありですね。チェリッシュチェンジもありで、ということで、じゃあちょっと聞いてみましょう。今イントロですね。イントロはちょっと飛ばさせてもらって。リー疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりだと、お別れかのつぶやいて、あなたの肩を。全然ふわり違うじゃんけ。ちょっと待って、ふわりが全然違った。青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、さしたなと思ったら泣けてきた。こんな感じなのか。うわー、大変だ。大阪で生まれた女や坂い、ためる坂の町よーすてん、ここはためない、ためるとことためないとこある。大阪で生まれた女や坂い、上に上がる東京へはようついていかん。あ、帰ってきた。なるほど、ちょっと待って、これ、早くしてもう一回聞いてみようかな。とり疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、痩せたなと思ったら泣けてきた。へい、大阪で生まれた女やさ、坂井で貯めるんだ。坂で踏むち、よーせん。大阪で生まれた女や坂井、東京へはようついていかん。もつり疲れたディスコの帰り、電線柱に染みついた夜。なるほど。ちょっと思ってたのと、あのふわりが全然違うんですけど、まあ、いやー、ちょっと待って、いやー、でも正解にはならないかもしれないな。ちょっとかといって、あなたと私が有名の国も私が正確に歌えるとは思いづらい。ちょっと待って、あなたと私が有名の国、にゃむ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 にゃ、いや、こっちもこっちでな。テントウムシがシャシャリでて、サンバに合わせておっとり出す、こっちの方がまた正確かな。いやー、うまいよ。ちょっと待って、一回大阪で生まれた女で行かせてもろてですね、行かせてもろてじゃ、勝手に私が行くんですけども、おい、踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、痩せたなと思ったら泣けてきた。大阪で生まれた女や坂井、大阪の街よーすてん。Thank you.
染みついた夜。これいいかな、どう思います、合ってんのかなっていう、合ってんのかな問題ですよね。この合ってんのかな問題、ちょっともう一回聞いて、それでやっぱりあー分かんないってなったらちょっとあれですけど、もう一回聞いてみよう。ほい、踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、 あなたの肩を眺めながら溜める、そしたなと思ったら泣けてきた、ここは溜めない、大阪で生まれた 女やさかい、溜める、大阪の街よ捨てん、大阪で生まれた女やさかい、東京へはようついていかん、踊り疲れたディスコの帰り、電信柱に染みついた夜。なるほど、まあ、ためるんすね。ためるんすけど、正解わかんないけど、まあ、行ってみよう。で、撮ってみよう。電信柱に染みたいと、にゃむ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 にゃ。あ、ちょっと待って、待って。ちょっと待って。ほい。行ってみよう。踊り疲れたディスコの帰り、違う、今コードが違いましたね、すいません。Aマイナーだった。ほい。で、ちょっとおぐしを直します。にゃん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 。さて、行ってみよう。踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、痩せたなと思ったら泣けてきた、大阪で生まれた女や堺、大阪の街よ捨てん、大阪で生まれた女や堺、東京へはようついていかん、踊り疲れたディスコの帰り、電信柱に染みついた夜。いやどうですか、これ一発撮りだけどどうだ。だから合ってんのかなですよね、合ってんのかななんですよ。踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、痩せたなと思ったら泣けてきた。もう一回撮っときますか。もう一回撮っても、でもね、あんまりクオリティがそんな極端に上がるってことも長いかもな。撮ってみよう。ほい。踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を、違う、溜めるんだ、あなたの肩をなのよね、そうね、違います。誰に言うとんねんですけど、おりゃ、行ってみよう。踊り疲れたディスコの帰り、これで青春も終わりかなとつぶやいて、あなたの肩を眺めながら、痩せたなと思ったら泣けてきた、大阪で生まれた女や堺、
大阪の街よ捨てん、大阪で生まれた女やさかい、東京へはよついていかん、踊り疲れたディスコの帰り、電信柱に染みついた夜、これにひときます。いやもうクリティカルのあれはないはず。でへね、ね、どうっちゅうか、どうっちゅうか、ね、まあ、ね、これにしまーす。ということで、本日は、3月11日生まれのボロのヒット曲、大阪で生まれた女をワンコロス撮ってみました。ボロさん、誕生日おめでとうございました。そして、すべての3月11日生まれの皆さん、お誕生日おめでとうございます。それではまた明日。じゃあねー。